ドライヤーの冷風、正しく使えてる？温風だけで終わってる人多い。冷風使ってないの？冷風は乾かすためのものじゃない。形を固定するために使う。髪は冷えるとキューティクルが締まり、表面が整って光を反射しやすくなる。だからツヤが出る。使うタイミングは完全に乾かした後。その際、毛流れに沿って上から風を当てるのを意識しよう。これにより、キューティクルが整って閉じる。広がりも抑えられる。冷風で仕上がりは変わる。